はい、今日はパタゴニアに来てます。パタゴニア着きました。ここで今日は後ろの背景に見える、いやすごくないこれ、あの氷河をトレッキングしていきたいと思います。なんだっけ、ペルトモレの氷河かな。あ、ペルトモレの氷河って氷河の名前があるのね。うん、なんか世界の3分の1の氷河がここに集まってるらしいよ。あ、すごいなそれ。うん、もうドッキリ掘りかかるね、日本だったら。3分の1に出るからね。はい、あいにくの大雨ですけれども、そうね、くそ寒い中、ここが南アメリカで、ここがアンデス山脈で、この白いところがパタゴニアで、これズームしたところで、この白いところでめちゃくちゃ雪が降って、ずっと雪が降ってるから、雪がどんどん圧縮されて、重力でこの川のところに氷が押されていくと。で、あの後ろの白い山が雪降ってるところで、押し出されてるのがこの氷河らしいですね。なんでこれは雪がめちゃくちゃ圧縮されて出来上がったのがこの氷河と。すごいね。なんか俺普通に、なんだろう、凍って海面が上がってきてるとか、そういう感じかなとか思ってたわ。今日はめっちゃ雨が降ってるから、うん、いつもよりかなりアクティブだって言ってたよ。あ、マジで、うん、ラッキーじゃん。ラッキーラッキー。おでっかっ。やばい今の。ちょっと俺は興奮すぎちゃってないか。みんな注意をそらしてる気がする。説明進めたいなと思ってすげえすげえ。うわすげえ。このトゲトゲを自分の靴に装着します。 Where are you from? Okay. Okay. Okay.俺のこのノースフェイスの靴がめちゃくちゃいかついスパイクになりました。うーん、うわーすげえ、マジで雪山登ってるよ。すごい。おお、ほんとだ、すげえ、深すぎてカメラ映んねえよこれ。おお確かにすごい。てか、むしろこんな普通に歩いてるところのすぐ横にあの深さの穴があることに俺結構ビビるよ。あれフラッと行って落ちたらもう助からない、助からない。地面の氷山、おいしい、おいしい、まさかの、あ、すげえすげえ、大胆大胆、すごい、いやー、まさかのツアー中ウイスキーサプライズ。あーでもいい匂い、いい匂いする、うん、じゃあはい、乾杯。はい、飲みやすいやつ用意してくれたな。めっちゃ広い。おー青、あ、てか奥さんもうなんかボート浮かしてそのまま行けるぐらい広いね。やば。音はするんだけど。あそこが今一個落ちた。すげえ。すげえ。
すげえぞ。なんじゃりゃ。見た？見た。すごくない？やば。うわ、アップできなかったな。